からの演奏に向けて進んでいくことにいたします。どうぞ合唱団の皆様はステージの前にお越しください。今夜のウクライナ応援コンサート、最初にお届けいたしますのはシベリウスの書きました交響詩フィンランディアという曲でございます。この曲が書かれたのは1899年、日本でいうと明治32年になります。当時このシベリウスの国でありますフィンランドというのは帝政ロシアの支配下にございました。圧政が敷かれておりまして、しかしながらフィンランドの人々はなんとかこの独立をしたい、そういう気持ちが次第に高まっていったのであります。そこでこのシベリウスはですね、フィンランドの歴史劇、フィンランドは目覚めるというタイトルの歴史劇のためにオーケストラの作品も書きました。その中にあるのがこのフィンランディアという交響詩の原型でございます。この音楽はまさに当時 そのフィンランドの人々の気持ちといいますか動向を音楽的にオーケストラで表現しております。最初は重苦しい金管楽器で苦難のモチーフがで始まります。でやがてそれが、闘争のモチーフという形になりまして、人々が前に向かってどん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 力強く進んでいきます。そしてそれがいつしか勝利へ向かっていく音楽となりまして、その中にフィンランディア賛歌という合唱の部分がございます。これは、フィンランドでは今も第二の国歌と言われるほど愛されている内容でございまして、この音楽はその後ずっと世界的にもそしてフィンランドの人々に愛されているわけでございます。少し前にダイハード2っていう映画がございましてね、テロリストが飛行機を乗っ取って悪いことをしようとするときに、最後はあのブルース・ウィリスの刑事が、これを救うストーリーでございました。あのエンディングのところでもこのフィンランディアのクライマックスの部分が高らかに鳴り響くんですね。それはそのダイハード2の監督がフィンランド出身の監督だったからであります。そしてこの曲がオリジナルで演奏されていたその日本でいう明治時代、ロシア当局はあまりにこの曲を聴くと人々が心を奮い立たせて勇気を持ってしまうというのを恐れて演奏を禁止にしたという、そういう曲でもございます。この曲の持っている素晴らしい人間の心を鼓舞する力、これを今やはりウクライナの方々にお届けしたいな、そういう気持ちとともにお届けします。本日はそのフィンランディア賛歌の部分に男性合唱があります。その皆様方が今このステージの前にいらっしゃいます。慶応義塾大学ワグネルソサエティ男性合唱団 OB の有志の皆さん、それから早稲田大学フリークラブの OB 有志の皆さん方でございます。そして本日の指揮者は小林健一郎さんです。小林という名前で親しまれていらっしゃいますけれども、マエストロは本日の演奏会に際しまして、自分の愛するそして仲間たちオーケストラが愛する音楽で何としてもウクライナの皆さんに心の強さを届けたい、そんな思いでこれから指揮台に立たれます。ではお伺いしましょう。小林健一郎さん、よろしくお願いいたします。何かというと、このグローバルリンクはですね、オーケストラ満杯になると、普通オーケストラってのは金管楽器は一番後ろの方に位置するんでございます。もちろん後ろにいる金管楽器もいるんですが、チューブね、ホルン、トランペット、トロンボン、この面々は上の、まあ、なんかひな壇のようなところにいて、このパターンだとですね、
普段よりもより一層輝かしい音色もオーケストラサウンドとして届くんじゃないかと、そのようにご説明申し上げろということでございました。そのあたりも大いにお楽しみください。ではよろしくお願いします。Thank you.
ベリウスの公共誌フィンランディアでございました。合唱は慶応義塾大学ワグネルソサイティ男性合唱団 OB 有志早稲田大学クリクラブの OB 有志の皆さんでございました。ありがとうございました。